撮影をした写真や映像が美しく見える、またおしゃれに見えることを映えると言いますが、岡山県の警察署に登場したのはちょっと変わった映える撮影パネルです。命を守る素材を使い、安全、交通安全にも一役買う、その撮影スポットとは。岡山南警察署の玄関に設置されたこちらの撮影スポット、天使の羽のようになっているんですが、こちらを撮影してみると、夜光反射材を使っているので羽が光る映え撮影スポットになっているんです。黄色などの色とりどりの反射材があしらわれた、その名も映えるパネル。カメラで撮影すると天使の羽をイメージしたという150個の夜光反射材がキラリと光ります。昨日から始まった秋の交通安全運動期間に合わせ、岡山南警察署の署員が考案しました。今日のお披露目には南署のマスコットキャラクター、横断歩道レディも登場。これは映えるとテンションも上がります。どうですか、この夜光反射材のこの映えスポット。とても可愛くできたと思います。岡山県警によりますと、歩行者などが関係する夜間の交通死亡事故が今年15件発生していて、夜光反射材を身につけていれば防げたかもしれない事故もあったといいます。映えるパネルを通じて夜光反射材について知ってもらい、事故を減らすきっかけにと意気込みます。多くの方が夜光反射材持っているんですけれども、恥ずかしいなり何なりの理由でつけられない方も多いと聞いております。そのような中ですね、夜光反射材がファッションの一部になるんだというところをぜひ分かっていただけたらなと思って、このような企画を考えさせていただきました。ぜひですね、夜間白暴時間帯に活動する際には夜光反射材を身につけて自らの安全を確保していただきたいと思います。写真映えとともに夜光反射材の普及促進にもつながる映えるパネル、当面の間設置される予定で、新たな映えスポットになるかもしれません。